おはようございます。7月22日木曜日、田村タイムズです。最近暑い日が続きますね。そうですね、熱中症には気をつけたいですね。早速ですが、今日のテーマはこちらです。どれも気になりますが、まずはこちらのニュースです。先日お伝えした SDGs× 田村、今日は SDGs について詳しくお話ししたいと思います。服部アナウンサー、お願いいたします。はい、先日お伝えしましたように SDGs には17の目標があります。それがこちらです。こう見るとさまざまな分野に対していろんな目標があるんですね。そうですね。またこの17の目標を3つのグループに分類することができます。それがこちらです。環境、社会、経済の3つです。そしてこれらの3つの分類は相互性があります。豊かな経済は豊かな環境、豊かな社会の上に花開くという関係性です。例えば新型コロナウイルスの感染拡大です。新型コロナウイルスによる社会的問題はこのモデルの出し方を教えてくれます。今までは便利な人間社会にするにはどう発展していくかという思考でしたが、これからは環境と社会を優先した経済発展策へと舵を切ろうというふうに世界的に変わったということです。なるほど。今後は SDGs と事業活動というのは切っても切り離せない関係になるということですね。そういうことになります。ありがとうございます。では一つ質問ですが、田村美術と SDGs はどういう関係性があるんですか？いい質問ですね。それでは SDGs と田村美術グループの関係性について次週詳しくお伝えしましょう。楽しみです。それでは田村タイムズ、また来週。失礼いたします。